これ知らないと10倍遅い編集。映像に合わせて効果音を追加したい。でも効果音って映像とタイミングを合わせないといけないのに、効果音クリップをドラッグで位置調整するのってとてもシビアでめんどくさいですよね。しかも映像トラックが多いとわざわざトラックをスクロールする必要があります。そういう時は F12 キーを使いましょう。まずは効果音を追加したい映像クリップの先頭に再生ヘッドを合わせます。その後メディアプールの効果音を一度クリックします。そして F12 キーを押せば、はい簡単。再生ヘッドの位置から効果音を追加できます。さらに F12 キーには最上位トラックに配置の機能が割り当てられているので、クリップが重ならないように配置してくれるので、他のクリップを削る心配がありません。スクロールする前に保存しといて。